はい、向山塾です。よろしくお願いします。今回はですね、まあ、だいぶ前に、ね、広瀬光一さんという方が、シャルルを歌ってほしいというだいぶ前なんですけどね、そちらの方を歌わせていただきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。では、よいしょ。さあ、大丈夫かな、音大丈夫か。さよならをあなたから言った。それなのに頬濡らしてしまうの。そうやって昨日とことも消してしまうもういいよ。笑って肩を抱えて歩いた意味もなく、ただ街を見下ろした。こうやって理想の淵に心を立てくもういいか。空っぽでよ、それでいつか深い青で満たしたのならどうだろう。こんな風に悩めるのかな。愛を歌って歌って濁り気付けは見えない。いやいやいや、遠く描いてた日々を歌って歌って、夜の胸いがみ合って切り替えない。いないないない、笑い合ってさよなら。やけどなたのため息、この街は僕らの夢を見てる。今日だって互いのことを忘れていくんだね。ねえそうでしょ。黙っていよう、それでいつか苛まれたとしても別にいいんだよ。こんなお礼も意味があるなら、恋とかだってだって静かな方へ戻れ切った言葉を今今今、ここには誰もいない。そうね、渡って渡って二人の果て、譲り合って何もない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 、痛みだって教えて。きっときっと分かっていた。騙し合うなんて馬鹿らしいよな。ずっとずっと迷っていた。ほらね、僕らは変われない。そうだろう、互いのせいで今があるのに。愛を歌って歌って雲の上、濁り切っては見えない。いやいやいや、キリキリ滑っていた後悔を語って歌って、夜の群れ許し合った意味もない。いないいないいない、愛を語って歌って雲の上、語って歌って夜の群れ。さようなら。ありがとうございました。ちなみにこれ歌うの初めてなんですよあんまり歌ったことないんですよ俺。すごいな。お、マジでマジで。お、 89.553、 やった、来ましたね。やった。自慢のファルセットが効いてますね。ピッチのピッチの精度を高める努力も忘れずに。やった。というわけで、いやー、というわけでありがとうございました。